勝ち点3を取って終えるぞという、さあその両チームが今ピッチに入ってきました。左にエンドを取ったのがファジレッドユニフォームを着た岡山、右から左に攻めます。今キックオフされました。45分が前半スタートしました。どちらかにこう合わせてきそうですけど、桜川が190センチ、サウダーニャは185センチ。さあ狙っていきます、ワンバウンドのボール。ゴールキーパーの梅田が跳ね返して奪おうかという場面が多く見られます。さあチャンスを迎えている。これふわっと浮かせたボール、どうだ、落としていって、さあシュートを打っていく、どうだ、決まった。決めたのは末吉。セットプレーからまず先制点を挙げましたのがジェフユナイテッド千葉のシーンです。ふわりと浮かしたボールで、後ろにこぼれてきましたけども、ディフレクションありましたね。そうですね、ちょっとコースが変わりました。吉選手の、そうですね、元選手ですかね、最後決めたのは、それでコースが変わった。田口が浮かせたボールキーパー弾いて、もう一度シュートを狙ってくる、どうだ、決まっているか、押し込んだ千葉、2点目、最後に決めていきました。押し込んでいきました。逆サイドにね、はい、狙っていきましたけども、梅田選手一度弾いたボールが千葉の選手に、さあ縦に出してつけていくが、体を当てて、強いですね。しかしサウダーニャもまだ強い。これフリーになって逆サイドから選手が上がってきていきますが、狙ってくるキーパー梅田、そして中に合わせていった、決めました。3点目、39番のミキ、弾いたところにしっかりサポートする末吉選手が入っていますし、ミキ選手もね、ゴール前詰めていましたね、はい、いやー綺麗に最後はこの3、さあセカンドを奪いたいところ、阿部、そしてリューク、イオンジェ前にいますが後ろから、そして田口、まだイオンジェ持っていってシュートだー、決まった、イオンジェ1点返した、3対1。決めました、一瞬ね、こう、はい、一番のディフェンスラインシーナ選手も上がってましたね、上がってきましたね。ゴールキーパーのシーナ曲がってきた、さあどうだ、決まったか、クロスバー、さあセカンドソロ、今も惜しいチャンス、ここで長い笛、試合終了。